ごい油出てる。今回は山口県下関市にある菊川自然活用村に来ています。でもこれ超簡易型で超楽今回はランドフィールドの俺の薪という薪を使います。いやこれ硬いから無理かな。実はこの薪2年間乾燥させてる薪なんです。水分を多く含んでる薪ってなかなか割れにくいんですけど、ランドフィールドの俺の薪は乾燥しているので低スキルの私でもスイスイ割れました。やばい、ちょっとスキルアップしてきたかもしれない。笑わないで。素晴らだよね。広葉樹をこんなに細かくできたのは初めてです。やば、笑うのと喋るのが一緒になった。2本目。やっぱ小麦ラガーの方が美味しい。
った感じもなんかフッ素加工されてるらしくて重みあるんだね。ね。てか大きいの買っちゃえばよかった。すごいね。グリルタブレットミニで、これ別に味付けじゃなくて最初にするやつ。シーズン。シーズニング必要ないからそのまま使えるそうです。ムラコって書いてある麺を下にして焼いていくらしいです。ちょっと下に垂れてもいいようにこれを敷いてやっていきます。若干サイズがオーバーしちゃうのでちょっとだけ切ろうと思います。どう切ろうかな。海苔に仕掛けます。蓋開けてね。これ100均のやつについてたやつです。うわ、もう直接焼けちゃってる。お、やば、炙られてる。どうしたいの？弱まったよ。めっちゃいい匂いするね。なんかしっくりこないね。うん。焼けてるかな。めっちゃいいやん。いただきます。柔らか。家でこの前食べた時よりなんかプリプリしてない。俺のこの前焼きすぎたんかな。それもあるかもしれない。ちょっと滑りやすかったのでなんか下に敷いてから使うといいかも。これはタコ飯を食べます。ところ見ると結構煙出てるんですよ。あんな感じでやっぱ乾燥してる分煙出ないんだなって思いました。